先週もお伝えしましたジャニーズの性虐待問題のニュースについて、今週も再度切り込んでいきたいと思います。今回のジャニーズの問題はジャニーズだけにとどまるものではなく、ずいぶん前から日本全体を覆っている風潮がついに問題になるところに来ています。その風潮とは、性行為までもが金によって支配されているという動かしがたい現状です。今回のジャニーズのスキャンダルの報道を受けて、何人かの有名人たちがすでにその立場を表明していて、ジャニーズ事務所を擁護する発言も少なくはありません。初期の段階で発言していたのはデヴィ夫人でした。東山紀之氏は被害を訴えた元ジュニアたちの発言を勇気ある告白と表現。昨今の流れは偉大なジャニー氏の慰霊に対する冒涜、日本の恥、ジャニー氏に対して恩をあだで返すとはこのことではないか、非礼極まると7月18日にツイッターに投稿しています。こういったツイートは強烈な炎上案件となり、現時点でリプライが2000件を超え、その多くはデヴィの発言に批判的な内容です。その後8月1日のその次のツイートで、この炎上案件と全く無関係のツイートをしていますが、127件のリプライのほとんどがジャニーズの性虐待問題に対する批判です。それ以来デヴィはツイートを行っていません。他にも三河健一も発言していて、ジャニー喜多川氏の性加害の噂はずっと知っていましたか、どっぷりですよと告白。その上で、暗黙の了解で見ても見ぬふりをする、言ってはいけない、触れてはいけない時代だったと回想しています。三河はテレビ局や他のタレント関係企業などが知っていたとしても、暗黙の了解で見て見ぬふりをすることはしょうがなかった、触れてはいけない時代だったと当事者たちに罪はないということを主張しているようです。私はデヴィの見解も三河の見解も間違っていると考えています。そして多くの一般の方々も彼らが間違っていると感じているはずです。一体この認識の違い、違和感は何なのでしょうか。私はこの違和感にこそ最も大きな問題が潜んでいると感じます。枕営業とは悪なのでしょうか。ジャニーによる少年たちに対する性虐待は、責任能力のない少年たちに対するものということで、性搾取以外の何者でもないということは紛れもない前提なのですが、それでも女子高生による援助交際というのが未成年なので、法的にそれが罪になるとすれば、責任能力のある大人の男性側の責任にしかなり得ないものですが、実質面では女子高生たちが自分たちの体を売りに出している純粋な売春に過ぎないということと同様だという側面があります。つまり今回のジャニーによる少年たちに対する性虐待も、他面で少年たちの事務所内での枕営業という面は否定できないということです。元ジャニーズジュニアの平本淳也さんが BBC からの取材にこのような話をしています。基本的には小中学生で未経験な子たちが多かったっていうところ、初体験はジャニーさんだって今でも笑い話で言うぐらいで、 So you wouldn't considerThat with yourself, a boundary was overstepped. 僕そこまでやられてないんで、だから被害にも何もあってない。ただマッサージ
してもらったレベルのほんの少しの延長、本当にファミリーだ。 Looking back, do you think any of the parents of the boys that were here had any idea about what was going on? まあもちろん全然親は知ってる事実ですから、けどジャニー事務所に入れたい、親はジャニーさんにお尻ぐらい提供しなさいパシェーみたいな周知の事実なんですよ。ジャニーさんがホモセクシャルだ、少年愛だ知ってるですけど、だからそれを、ノーとしない。 Can you see how that goes beyond a boundary into actually being criminal? 本当にジャニーさんが犯罪者であり、あるいは犯罪的な行為を行っていたと言ったら、当然それ支援も受けられなかっただろうし、受け入れなかっただろうし、それを受け入れたのはこの日本なんですよ。トップ企業に乗せ上げたっていうのは日本なんですよ。日本そのものだと思います。いろんな意味で非常に衝撃的な内容です。小中学生が初体験、ジャニーさんが相手だったという状況だったと言います。そして平本さんはジャニーからはそこまでどぎついことをされておらず、マッサージの延長だったので、被害にも何も合っていないと言います。笑顔でです。そしてジャニーズに子供を差し出している親たちは、もちろん全然知っている事実だと言います。ジャニーさんにお尻くらい提供しなさいというような親なんだと言います。そして親もそうまでしてジャニーズ事務所に入れたいのだというのです。さらに、ジャニーがホモセクシャルで少年愛だということは、親、保護者も含めて周知の事実だと言います。それを知っていても、それでもジャニーズ事務所に所属してタレントになるということを選択しているということです。これは先ほど言った通り、ジャニーズの少年たちの性虐待の事件というのは、一方では売春と同じ被害者も加害者であるという側面があるというそのものを説明している内容です。そして平本さんはさらに続けて説明するのです。そのような犯罪行為が犯罪行為ではないとして受け入れたのはこの日本だと。さらにこの小児に対する性虐待を公然と行っていた集団をトップ企業にのし上げたのが日本だというのです。日本そのものだとさえ言っています。この言葉の恐ろしさ、重み、皆さんお気づきでしょうか。非常に残念なことですが、彼の言葉は真実です。そしてこの平本淳也さんは、ジャニーズ性加害問題当事者の会の会長なんです。ジャニーさんから性被害を受けていないと世界に向けた BBC でのインタビューで明言していた本人が、その当事者の会の会長です。幼いながら、自ら売春することで、その他のジャニーズのタレントと同じように、スターダムにのし上がりたいと選択した人間が、当事者の会の会長です。これは恐ろしいことに、紛れもない真実です。そして恐ろしいことに、これは、日本そのものを表しています。日本社会は、少年少女さえも含めて社会的に売春を受け入れています。さらにこれはある種当然のことなのですが、芸能事務所内部で内部の仕事をめぐって売春が横行していたとすると、その売春の習慣は外部に向かっても行われていた可能性が高いと言えます。
実際に噂レベルですが、ジャニーズ事務所一つに絞っても、外部での買収の噂は出回っています。これは噂という範囲内ですが、巷では、キンキキッズの堂本剛が中曽根に売春していたという話がネット上で出回っています。ジャニーズ事務所社長就任の記者会見でも、東山が森光子との関係が性接待の闇と関係があったのではないかとの質問もありました。特別チームの調査報告書を読むと、ジャニーズ事務所内だけの問題ではなくて、まあ、芸能界全体で年長の有力者に対して性接待が行われていたのではないかという疑念すら、まあ、想起されるところがあるんですけれども、かつて業界内やネット上では、東山さんと2012年に亡くなられた女優の森光子さんとの関係がさまざまに噂されました。東山さんが結婚された後引き継いだ滝沢秀明さんがもう限界です勘弁してくださいと泣きを入れたなどという噂も当時ありました。東山さんにまつわるこうした噂も芸能界にはびこる性接待の闇と何かしらの関係があったのではないかという疑念を持たれるのも当然だと思いますが、全くありません。こうした疑念についてまあ、ご説明あるいは弁明を願いたいと思います。はい、東山さん、森光子さんとどんな関係にあったのか、森さんの養子になって莫大な予算を支給されたとかの噂は本当なのかどうか、まあ、これらについてご説明いただく責任があるのではないかということでよろしくお願いいたします。全くありません。噂です。森光子さんは以前からまあ、僕のファンだと公言してくれていましたので、そして芝居としてはやはり国民栄誉賞もお取りになってますし、学ぶべき点は本当に多かったですね。ジャニーズに限りませんが、タレント、アイドル、芸能人という日本の中でもよりすぐりのルックス、知名度、人気を持った人たちというのは売春業の商品だと考えると抜群の集客力を持つことになります。よく言われているように、テレビ局やスポンサーといった人事権を持っている相手に対する枕営業という噂は、芸能界ではもはや常識とまで言われるレベルのものです。財界政界というように、影響力のある有力者に自分の事務所のタレントを斡旋することで、その事務所の商売がどんどん強固になっていくという効果が期待できます。ジャニー北川氏は確かに CIA のエージェントであったという話ですから、その影響力は初めから絶大だったのでしょう。それに加えて中曽根や芸能界の大御所、その他数々の有力者に少年の頃から売春を仕込んだタレントたちをあてがっていけば、より一層強固なビジネス基盤が作れることになります。そして実際、ジャニー北川の少年たちへの性虐待の告発本の数々の出版、裁判においてその性虐待の事実が認められたというのに、2019年でこの世を去るまで、その罪が公になることはなかったのです。この政界、財界、マスコミ、行政といったネットワークが、金や児童虐待、売春などで強化されていくというのは、まさに悪夢のような腐敗と言えます。そんな腐敗の中でも代表的な存在は、桜井翔という人物のように思えます。まずは、こちらのテレビで放送された桜井翔のコメントをご覧ください。はい。この件について自分の言葉でお伝えできればと思います。今回の件ですが、私には2つの側面があると考えています。1つは今問題の責任が問われている事務所に所属しているということ、そしてもう1つは大きな意味では自分は被害者側に見られうる立場に置かれているということです。私にとってこの2つの側面を踏まえますと、まあ、コメントすることは難しいと考えていました。今もまだどの立場でどうお話しできるのか難しいのですが、お伝えしたいことの一つは、憶測で傷つく人たちがいるということです。かつて同じジャニーズジュニアとして時間を共にしてきた
大切な仲間の中には、すでにこの世界とは全く違うところで、新しい人生を歩んでいる人たちもたくさんいます。そういう人たちも含めて、あらぬ憶測を呼び、今回の問題の対象となってしまうことは、何よりも避けなくてはいけない。避けたいと。まあ、そこを考える中で、私自身発言すること自体が、また憶測を呼び、広げ、無関係な人々まで傷つけることにつながるのではないかということを恐れています。ただです。だからこそ、ジャニーズ事務所は、話したくない人の口を無理やり開かせることなく、しっかりとプライバシーを保護した上で、どのようなことが起こっていたのかを調査してほしい。そして、被害を訴える方々、並びに、本日提出された署名をした皆さんの思いを重く受け止め、二度とこのような不祥事が起こらない体制を整えなければならないと思います。最後に、あらゆる性加害は絶対に許してはならないし、絶対に起こしてはならないと考えています。事務所のタレントについての憶測をやめろということを主張しています。そして二度と不祥事が起こらないようにしなければいけないと、まるで自分が当事者でないかのようなコメントです。記者会見で発言した東も命も、この桜井もそうですが、光源氏の元メンバーが暴露本を出版し、週刊文春でも鋭い追及が行われ、さらに裁判で性虐待の事実があったことが認められている中、それらの事実を知らずに、これまで芸能活動をしていたわけがないということは、明白なわけです。三河健一やデヴィ夫人といった部外者ですら、よく知っていたという話です。東も命も桜井も嘘をついているのは明らかです。真実を知っているくせにこの後に及んで憶測をやめろなどと嘘つきのくせに公共の電波を通じて訴えている。しかも東と同様にいい人ぶった演技をがっつりしながらです。どれほど視聴者をバカにしているのでしょうか。嘘つきの工作員というのは、いくら追及されても、最後の最後まで自白しない、自白しなければ白を切らすことができる、そういう意識で動くものです。とてつもなく、面の皮の厚い連中です。この桜井翔は、ジャニーズの中でも、特別な地位にある人物です。父親の桜井俊は中曽根と同じ群馬県の出身で、東京大学卒、総務省のキャリア官僚だった人物で、最終的にキャリアのトップの地位、総務省事務次官にまでになっています。おそらく同時期の東大卒業生の中でもトップクラスの出世頭です。その総務省は、テレビ局や NHK の運命を握る電波行政を取り仕切っている機関です。総務事務次官に昇進した翌年の2016年に総務省を退職し、三井住友信託銀行の顧問などを歴任しつつ、2018年には電通の執行役員に就任します。2020年にその電通で代表取締役副社長に就任しています。2022年にその地位を退任しています。桜井翔の父親、桜井俊は総務省で官僚をしていた時から2022年の電通副社長退任の時期まで一貫してテレビ局のトップよりも立場が上だったと言えます。そこの桜井翔がジャニーズに所属して特別待遇を受けるのは自然なことです。ジャニーズ事務所としては桜井翔に満足してもらい、有名になってもらい、活躍してもらっていれば、その父親の桜井俊から援助や優遇、場合によってはその力で圧力をかけて睨みを利かし、スキャンダルを揉み消すことすら可能になるという人材です。
実際、ジャニー喜多川が存命中は、そのスキャンダルは日本国内で大問題になるということはなかったのです。桜井俊也、その他の有力者の力を借りて、すべてを揉み越していたと考えるのが自然です。この桜井翔の持つ血縁での政治力は絶大ですが、当然それ以外の様々なつながりが、ジャニーの犯罪や、ジャニーズ事務所の繁栄を後押ししていたということが考えられます。先ほど名前が挙がったあくまで噂レベルですが、中曽根や森光子といった有力者の力もあるでしょう。ここで私がもう一つ強調したいのは、芸能事務所が芸能活動のその一方で、売春斡旋業や結婚相手の斡旋をしているのは、そのお金だけのためじゃないということです。事務所が政治力を持つための大変戦略的な活動だったのです。芸能事務所が電通や財界、企業、スポンサー、テレビ局といった団体と関係が濃くなればなるほど、ジャニーズ事務所やその他の芸能事務所のビジネスも安泰となります。すべてがどっぷりとスクラム組んだ癒着で決着していきます。その癒着の輪の中には、警察や裁判所、暴力団なども囲まれているでしょう。その相互利益供与の汚職癒着の輪の中には、視聴者やファンといった一般の人間は入っていません。一般人は、この上流国民たちと数々の利権団体が撤去するコンテンツやムーブメントをひたすら消費して、金を払うだけの養分のような存在です。これら癒着体質の寄生虫集団がやっているあらゆることは、一般人から金をむしり取る利権を自分たちだけで独占するということです。そのむしり取りの仕組みを構築するために最も効果的なのは、日本で最高級に見てくれがよく知名度が高く、人気のある有名人たちを売春婦として斡旋したり、結婚相手として政略結婚させて、強固な癒着利権関係を築くということです。その道具や、道具がジャニーズやその他の芸能事務所に所属している売春とタレント業のダブルワークで働く有名人たちです。さて、これらの有名人、タレント、あるいはタレントの卵たちというのは、同意してジャニーや金持ちの親父たちのおもちゃになることを選び、売春で自分の体を売って有名になることを選択した人たちばかりと見られても仕方ありません。枕営業の噂は絶えず、しかし本当の告発は誰もしない。しかしひとたび告発がされると、ジャニーズの場合は、数百人では聞かないほどの事務所内部での枕営業だったことが判明しています。事実上、ジャニーズジュニア全員が企業内売春を行っていたのです。ですから、他の芸能事務所でも、当然女性タレントであれば、なおさらその多くが枕営業を行っていると思われても全く不自然ではないわけです。しかしそれを拒んだ人や、そういった状況から逃れたい人、なし崩し的に売春をやらされてしまっているということも少なからずあるはずです。そんな状況に苦しんでいる女性タレントを支援していたのが、元 AV 女優の飯島愛だったと言います。飯島愛の死因については様々な説がありますが、その当時の彼女が立たされていた状況、芸能界を引退しなければいけなくなっていた状況、死亡前後の彼女のブログのコメント欄の不自然な書き込みから、当時から私は、他殺であると認識していました。
飯島愛さんの友人である中山秀幸さんは、その当時の愛さんの状況が、ビジネスの立ち上げの最中、芸能の活動媒体として YouTube にも注目していたということを語っています。本当にあの頃引退してね、まあ本当に自分でこう仕事をやって新しいこうビジネスを始めると。本当それの会見の数日前に亡くなってるんですよ。はいはいはい。新規ビジネスの。で、その時に、ちょうどその頃です。今から15年ぐらいも辞める前ですよね。俺に一番最初に言ってたのは、ひでちゃん時代が変わるんだよって言われて。自分は引退するからいいんだけど、つって。何するのって言ったら、でちゃん、これから時代は YouTube だよって言われた。15年前ぐらいに。で、誰もその頃 YouTube なんて言ってないよね。うん、で、まあ、僕なんかテレビしか考えてないから、今から15年ぐらい前でしょ。で、YouTube だからって言われて、YouTube って何って。いや、いわゆるひでちゃんがさ、企画書とか作ってさ、出してんじゃんって。あんなん出さなくていいんだよ。もう今日から始めていいの。何言ってんのと思って。だってもう、試供品、いわゆる、まあ、アダルトグッズなんだけどね、作ってたのはね。うん、で、その俺は、だって試供品まで俺持ってるからね。もうだってもう発売寸前だったんだもん。カメラ回してお付きの人がいてっていうので。そう。で、もうさ、全部製品、自分で工場行って全部作ってて、はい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 、全部作ってたのね。で、うわ、すごいかっこいいねって言って、見てて、その、完成してすぐだもんね、亡くなっちゃうのが。発表も、最初のイブの時だった気がするんです。クリスマスだったかな。そうそう。クリスマスでしたね。だからもう嫌になっちゃったっていうか、びっくりしちゃって、うん、その時はもう、うん。何やってんだよと思って。いろいろありましたけどね。非常に前向きだったということが伺われ、少なくとも、自殺をするような心理状態だったとは思えません。飯島愛さんのブログ自体は、随分前に閉鎖されていたり、当時からコメントの書き込みが削除されていたりしたので、当時の異常な状態を今では確認することもできません。しかし、飯島愛は暴力的に性交渉を強要されていたような様々なタレントたちの相談に乗ったり、彼女らを守るということをしていた人物で、ある時点で理由は何なのか私も知りませんが、殺されたものだと思っています。飯島愛さんの死体が見つかったのは、三浦春馬さんが所属していたアミューズと同じビルの一室だったと言います。芸能界に枕営業があるかどうかについては、メンタリスト大吾さんが、タレントのマリエさんが島田紳助をインスタグラムで告発した際に、自身の動画で説明しています。まあ芸能界って本当に枕営業とかあるの？どうなの？っていうのを気になる方がいらっしゃるんじゃないかなというふうに思いましたんで、僕も一応、もう今はもう全然芸能関係関係ないというか、まあどうでもいいんでテレビに出ないんですけど、言うとですね、普通にあります。はい。結論から言うと、マリエさんとか、その島田紳助さんがどうだったかってことは知りません。知りませんが、一般的に枕営業っていうのは昔からあるし、今でもあります。ただ昔と違って今はそんなに強要はされないっぽいです。まあ、聞くところによると。枕営業したい人は、まあ、すると。また事務所によっては強要する場所もありますけど、結構ね、よくあります。なんでかっていうと、言い方あれなんですけど、代わりがいくらでもいるんですよ。やっぱ芸能界って。だから例えば、その事務所が押して CM とか、事務所が押して共演取るとか、バーターとかそういうものがあるように、事務所にですね、気になれるかどうかってのは結構重要なポイントで、特にやばいのは結構個人系の事務所だったりだとか、もっとわかりやすく言うと、どう考えてもヤクザだよねっていうような、そういうヤクザの人たちがやっている事務所の子会社みたいなちっちゃい事務所っていっぱいありまして、そういう事務所を、個人的にまあ経営してるみたいな会社の社長みたいなのいるんですよ。要するにそのすごい強い芸能事務所、ちょっとヤクザ系の芸能事務所との、まあ、腰巾着みたいなおっさんがやってるちっちゃい事務所ってありまして、こういうところはもうそのおっさんにいかに枕をするかってことで、あるいはそのおっさんの、まあ、ボスみたいな人にいかに枕をするかっていうことで、出世できるかどうか決まるって事務所は今でもですね、よくあります。はい。なんで、あるんですよ。あるんですよ。ただ、まあ、まあ、今だとさすがにね、わかりやすく強要しちゃうと、捕まっちゃうというか、問題になってたら告発されちゃうので、昔と違って今は、まあ、やったら CM 撮れるかもねぐらいな感じのスタンスで。で、女の子の方も分かっていて、積極的にやる人は枕営業するし、そうじゃない人はしないしっていうスタンスでやるというふうになってます。だから必須条件ではないんですが、まあ今でも全然あるものです。はい。実際はそういったものがあったりとか、まあすべての事務所はないですよ。もちろんいい事務所もありますよ。ヤクザね、事務所あるんだけれども、やっぱりもともとヤクザな業界ですから、芸能界とかその工業系っていうのはね。そんなのがまだ残っているところもあって、最近はだんだん減ってきましたが、そういう事務所はいくらでもあります。だから本当にそれこそ変な話。
し、あのお偉いさんのところにですね、あの自分の事務所の女の子を派遣するみたいなことをやってる人も、いまだにいます。はい、どことは言いませんが、調べたらすぐ出てくるんで、ググったらわかると思いますよ。はい、ってとこです。で、何回も言いますけど、タレントさんが積極的に枕営業するってことはありえません。はい。基本的にはね。そんな別に得がないですから。そう。だから、そういう業界になっちゃってて文句も言えないし、それをしてでも上に上がってから、まあ自由を勝ち取ろうと思ってる人ってのは結構いるわけですよ。はい。まあ例えば、まあ、男性の場合はね、はい、なんかほら、ゲイのね、男性役員が、自分のこの男の子の、なんか芸能人とかタレントに手出したみたいな話とかあるように、基本的には、いわゆるこう、芸能人に対してする枕営業はレアです。どちらかっていうと、芸能人が自分のところの社長か、自分のところの社長のボスみたいな人に対してするっていうのがほとんどになります。なので、芸能人同士でやるってことは非常にレアなケースなので、本当かどうかは今回もわかりませんけれども、でもね、あります、今でも。はい。今は、わかりやすい教養ではないか。仕事のオファーを餌にして枕営業が行われているということが語られています。ジャニーズの件でも、ホモセクシャルの枕営業が常識であると話されていましたが、大悟さんのこの話を聞くと、私たちの共通認識と同様に、芸能界全体で枕営業が常識であるということがわかります。そしてそのような売春や結婚の斡旋で、芸能事務所、テレビ局といったところが本当に力のある桜井翔の父親のような行政の高級官僚と癒着を強めたり、企業や中曽根のような政治家と癒着を強めるという悪人同士による持ちつ持たれつの環境を作り出しています。見てくれがよく日記のある一般人出身の芸能人たちが、金や権力を持った貴族たちによって、時には性の吐け口や虚栄心の達成のために利用されたり、時にはその売春婦としての価値を利用されて、権力者同士の癒着、結びつきのために利用されているという状況です。ジャニーズジュニアのような子供に対する性的虐待とは違って、売春や枕営業は成人した大人になったタレントたちが同意の上で行っている場合がほとんどだと思われます。これはタレントたちが同意して枕営業をしているのであれば、しょうがない、誰も悪くないということになるのでしょうか。ここが非常に重要です。同意した売春行為、枕営業が芸能界に蔓延しているのは、買い手売り手の双方が同意しているので、問題がないと考えられるのでしょうか。私は違うとはっきり言えます。売春しなければ出世できない会社がそこにあるということと同じです。自身の体を売って仕事を得るということが正当化されてしまうと、体を売らない他の人間は仕事にありつけなくなるからです。誰か一人が体を売って仕事を取ってしまうと、自動的に他のみんな、あるいは多くの人たちが同じように体を売らなければ仕事を得られなくなるからです。これはちょうどスポーツの世界でドーピングが禁止されているのと同様で、ドーピングが認められると誰もが薬を使わなければ競技に勝てなくなります。そしてドーピングの問題とは、選手の肉体が蝕まれることです。ドーピングが一般化すると、スポーツ選手が全体として体の健康を維持できなくなれます。これは個人の問題ではなく、スポーツの世界全体の問題となります。スポーツをしていると、ドーピングのせいで早死にするという世界になるからです。それと同じようなことが、芸能界では常態化しているのです。売春が一般化することで、一体どんな不利益があるのでしょうか。ドーピングでは肉体が壊れていき、病気になる原因となりますが、売春では心が壊れ、自分自身に対する尊厳がなくなります。テレビに出ているタレントたちが、自分たちの尊厳を台無しにして、
汚い金の亡者の親父たちに蹂躙されている連中ばかりになるということです。そして心がズタズタになった人間や、自分や他人の尊厳などどうでもよい、金の亡者や権力欲だけで動いているような芸能人ばかりが、私たちのお茶の間で絶大な影響力を持つ、テレビの中で活躍するのです。皆さんはここ3年間、2020年からこっち、テレビに現れる専門家や芸能人といったものが嘘ばかりついて、一般の人たちが死のうが悲しもうがどうでもいいという人出だしばかりなんだと認識したことはないでしょうか。テレビ局、芸能事務所、電通、スポンサー、各種タレント、その全員が金の亡者で、権力欲に目がくらみ、自分や他人に対する尊厳を失った、人出なしばかりだから、そういったことになります。芸能人が売春や枕営業で仕事を取るのは、自業自得ではありますが、その問題は、そんな小さなことではない、ということが、お分かりいただけたでしょうか。そのような人出なしを、お茶の間の空間に、テレビを通じて居座らせているということ自体が、私たちの社会で最大の問題だと言えます。だから芸能界が売春と枕営業で蔓延するのは私たちにとっても大問題で、そんな業界はボイコットしなければいけないのです。最後に、このジャニーズ事務所の性虐待問題に鋭く切り込んだジャーナリストをご紹介します。それは梨本勝、芸能リポーターとして有名だった方です。最近公開された YouTube 動画では、梨本さんが忖度なしにジャニーズ事務所のタレントについて報道しようとすると、テレビ局側から妨害に遭い、最終的に干されていったと解説されていました。当然、ジャニーズからの圧力が強かったのでしょう。テレビ局から干された後も、ジャニーズへの調査を行い続けたそうですが、2010年、亡くなってしまいます。死因は肺がんだと報じられています。しかし2019年に、ジャニー喜多川が死亡した際に、梨本さんの奥さんは週刊誌に垂れ込んだと言います。梨本さんは、肺がんなどではなかったと言います。そしてそれまでそのことを語らなかったのは、梨本さんが家族を守るためにしてくれたことが台無しになるからだったと言います。これは YouTube の動画からの情報なので、本当か嘘かはわかりません。しかし、芸能リポーターの梨本さんが、ジャニーズを追っていって、死亡していって、その原因は肺がんなどではなく、殺されたのかもしれないということが言われているのです。ジャニーズは CIA とつながっていると言われたり、総務省や電通とつながっています。その証拠が、ジャニーズのタレント、桜井翔の父親が、電通の代表取締役、総務省事務次官だったということです。そしてこのジャニーズは、数十年間も性被害者からの告発をスキャンダルにさせずに水面下で蓋をすることに成功し続けていたのです。そのジャニーズをジャーナリストが情報で追求していたのです。その死に方が肺がんのせいではなかったと奥さんが説明しています。芸能界の闇に首を突っ込んだり、それを是正したりすると、その当時は、梨本さんや飯島愛さんのように、命を失うということもあり得たのです。そして、デヴィ夫人、三河健一、上沼、上沼恵美子、和田明子などが、自分たちが投資者ではないようなことを主張しています。違います。この人たちは当事者で、芸能界全体として排除されても、仕方のない人たちです。また、成人してからも芸能活動をしたり、売春をしたりしていたジャニーズのタレント、もちろん、東も含みます。
彼らは一見被害者でもあるように見えますが、芸能界にゲイの売春を蔓延させ、ゲイの売春婦しか活躍できない土壌を作った加害者で排除されなければいけません。それと同様のことが、今も枕営業で売春をしていると考えられる、無数の金の亡者で名誉欲だけで動いている女性のタレントやアイドルにも言えます。彼女らが汚い親父に身を売って仕事を得ていることが自業自得だという問題ではありません。彼女らが売春で仕事を取ることによって、芸能界では売春なしで成功することが非常に難しくなったのです。お茶の間に売春婦や金の亡者のろくでなしばかりが現れるような状況になったそのタレントたち自身に対して、私たちは堂々とノーと言えなければいけません。すでに立場を表明している三河健一、デヴィ夫人、上沼恵美子、和田明子も同様です。彼女らも、周囲のテレビマンも全員、芸能界の売春宿化を許し続けていた共犯者です。ジャニーだけが悪かったで、済む問題じゃねえんだよ。そんな芸能界、テレビ業界、そんなものに広告を載せている各種企業、電通、総務省すべてに対して、ボイコットが妥当です。それくらい、この国、日本は腐っています。それがよくわかった。最近のスキャンダルです。皆さん、はっきりと認識してください。一般人の皆さんも、テレビ関係者、芸能界、公務員の方、皆さん全員です。はっきりと認識したら、あとは何をするか、何を選択するか、自分で一度考えてみてください。皆さんは売春で地位を得ること、金で気に入った人間を好きに操って、売春させること、そのことを他人事だと言っても、認めるのですか？許さないのですか？悠長なことを言っていたら、この日本はもう崩壊します。今日の動画公開後のライブはニコニコチャンネルで行います。リンクはこの動画の概要欄に貼ってあります。最初の30分間は無料。その後は私のニコニコチャンネル登録者だけが視聴可能で、登録会員料金は月額550円となっています。ニコニコチャンネルでは会員からのお支払いで検閲のない言論が実現できるので、このようにさせていただきました。工作員でない皆様、ぜひお越しください。より密にやり取りができると思います。工作員の皆さん、お金をいただいても怪しい動きがある場合はブロックするので、ご遠慮ください。未来へと紡いでく人をより集めて戻し、引き裂いた嘘だらけの地平線よ、愛せ許すな今を生きてる。美しい月の音、波の輝きさえ、窓わしの世界の飾りでしかないと、真実を求めてさまよい歩く道、見知らぬ誰かたちが笑いかけて消える。どこまで行けばたどり着けるの、あがき苦しみ抜いて、自分を壊せ全て疑えと、光はささやくけど足の指に
取り払って歩く新世界本物を見抜いてみせるダラルダラル我を導け魂捨てられた歴史と見えぬ未来本物を見抜いてみせるララルララル我を導けこの山の向こう